ポッキーな。なれ、だいぶあれけ、色白いんけ。お前なんか。おう。あ、白いけよ。そうけ。これと白いのここがね。おう。鍵しかけ、ランニングにこんな小鍵ついたのね。もうさ、脱いだら白いん。脱いだらか。シリは白け。シリ？うん。真っ白っちゅうのもんちゃうで。そうらや。おぉ。サウシャブライトなよ。はわ。
途中で慣れ画面切り替わったんよ、今日はしらすうどんかやったんよってな。今日はな、うちは少なかったな、もう少なかったからな、徳宗うつさなんだ。100万円狙ったんだけどな、ほど遠かった。値段は良かったんだよ、値段が良かったからな、もうちょっと取ったら100万になるんだけどな、ほど遠い数字でありました。悔しいでございます。たくむねな、あんまり仕事してないけどまかないご飯いただきました。見てください、あのね、ほうぼう2匹あったので刺身にいたしました。そしたらな、身がこんなに違うんだよということを皆さんにお伝えしたいからこの動画撮りました。まず一つのほうぼうは生け締めでございます。さっきまで生きておりました、ピクピクっと動いておりました。それをプツッと締めて刺身にした身と、死んでから数時間経ったほうぼうと、こんなに違うんだよっていうことを一目でわかります。見たらすぐにわかります。でもね、食べたらどちらも美味しかった。今ほうぼうが高値でございます。いい値段しておりました。そんな時はな、必ずうまいんだ。さすがよ、仲買人さんはようしておるよ。うまい時は高い、高いからうまいと。やっぱりな、たくみの今日は食べてわかった、うまいよ、ほうぼううまいよ。これおすすめいたします。でまあ、たくみのもちろん生しらすもいただきました。おいしいよ、おいしい。さあ来週こそ1日100万円以上狙っちゃうよ。今ね、和歌山ではしらすが多くなってきたからね、1日100万円以上、200万とかいうのも夢ではありません。狙えちゃいます。逆に今100万取らずにいつ取るらというぐらいであります。今週になっての箕島漁港は1日水揚げ100万円以上取られた方も何隻もありました。1日って言うけどあれだよ、5時に行って10時だからね、たった5時間でございます。家に帰ってくるのはもう11時になったら帰ってきてるからね、6時間でございます。たったこの6時間で100万円以上狙えちゃえるんだから、これいいよ。一番暑い時間帯の昼から漁はもう家でクーラーで涼んどるんだから、とにかく効率いいよ、しらす漁。来週頑張るぞ。
今日もゆくゆく暴れん坊徳宗ガイア登録よろしく。バンボー暴れん坊徳宗。